吾輩はできる猫である。できる猫は知っているのである。冷めても美味しいお弁当や持ち寄り料理を作るにはコツがある。油が固まるのを防ぐため脂身の少ない肉を選ぶ。冷たいと味が薄く感じられるので味付けをやや濃いめにするなどが試しやすい手段である。さて次回はできる猫はお誕生会にも行く。準備万端である。